アメリカの政治工作の通り、日本の最高裁はシナリオ通りの判決を出したという中堅8個もびっくりのお話。アメリカによるアメリカのための戦争法案。山本太郎君。はい、生活の尊い山本太郎と仲間たち共同代表の山本太郎です。永田町ではみんな知っているけれども、わざわざ言わないことを午前に引き続き質問したいと思います。今回はもう一つアメリカのリクエストを皆さんにご紹介したいと思います。パネルお願いいたします。このパネル、政府与党が今回の集団的自衛権容認の根拠にした砂川事件の最高裁判決そのものが実はアメリカのリクエスト、指示によるものだったということを表す資料でございます。これはですね、早稲田大学の憲法学の教授、水島麻穂先生のホームページから水島先生の許可を得、引用した資料でございます。この砂川判決、もう皆さんの前では言うまでもないかもしれませんけれども、1959年、昭和34年3月30日に東京地方裁判所で、米軍駐留の違憲判決が出て、ちょうど日米で交渉中だった新安保条約に政治的に悪影響を与えないように東京高裁をすっ飛ばして、最高裁に直接上告した。これ、跳躍上告っていうそうですね。この跳躍上告、かなり珍しいことで、その中でもなお珍しい。戦後、砂川事件も含めて3件しかない。検察官による跳躍上告を行った事件だったそうです。それもアメリカのリクエストだったと。1959年、昭和34年3月30日、東京地裁で駐留米軍は憲法違反の判決が出た翌日、朝8時にアメリカのマッカーサー駐日大使、この方はもう皆さんご存知でしょうけれども、GHQ、ダグラス・マッカーサー元帥の甥っ子さんだそうです。このマッカーサー駐日大使、その人が当時の藤山愛一郎外務大臣に面会をして、日本政府が迅速な行動を取り、東京地裁判決を正すことの重要性を強調し、日本政府が直接最高裁に上告することが非常に重要だと言ったそうです。それに対しまして、藤山外務大臣は、直後の今朝9時に開催される閣議で、この行動を承認するように進めたいと語ったそうです。そして3日後、4月3日、検察官が跳躍上告をしたと。そしてそれから3週間後、4月24日、当時の田中幸太郎最高裁判所長官が、裁判所長官がマッカーサー大使に、日本の手続きでは審理が始まった後、判決に到達するまでに少なくとも数ヶ月かかると、わざわざ語ったというんです。これだけでも日本の最高裁って一体何なんだよって話ですよね。わざわざそんなことを報告しに行くのかって、おかしな話だよなって思いますよね。でも本格的にびっくりするのは次のお話なんです。こちらのパネル、もう皆さんご存知だと思います。はい、その通りです。今、外伝ねというお話がありました。お願いします。それから3か月後、7月31日、ただいまこのお見せしたパネルはですね、水島麻穂先生のホームページから引用させていただいたものなんですけれども、2013年の1月に、元山梨学院大学教授の深川玲子さんが、アメリカ国立公文書館に情報公開請求して出てきたものです。在日米国大使館から国務長官宛ての公電、ウィリアム・レンハート首席公使に田中長官が述べた話の報告、その電報のコピー、先ほど皆さんにお見せしたのがその内容でございます。ちょっとお伺いしたいんですけれども、この文書の存在っていうのはご存知でしたか。外務大臣からお聞きしてもよろしいですか。すみません、これいきなりなんですけど申し訳ないです。岸田大臣。ですね、米国においてさまざまな公文書は公開されております。公開された文書については、米国も、この一般にコメントを行わない、このようにしていると承知をしております。日本国政府として、
この公開された文書について、いちいちコメントすることは適当でないと考えます。山本太郎君。知ってたってことでよろしいんですかね、この文書の存在は。岸田大臣。ですね、このご指摘のこの文書も含めてですね、この砂川事件に関しまして、この審理過程で、この日米間で交渉したのではないか、こういった指摘があります。これにつきましては、日米間で交渉したという事実はないと考えます。砂川事件の際のこの最高裁判所への懲約上告が、この米国の要望によるものであるというようなご指摘は当たらないと考えております。そして、このご指摘の中でですね、3月31日のこの文書については、衆議院の委員会におきましても指摘がありました。この文書についても、外務省として改めて確認作業を行いましたが、日本側にこれに該当するような文書は存在しないということを報告させていただいております。山本太郎君。日米間でのやり取りはなかったって、別にそれはアメリカ側が懲約上告させたわけじゃないんだっていうような話だったと思うんですけど、でも、日本側にはその文書も残ってないって、それ破棄しただけじゃないのって話ですよね。だってアメリカの公文書館から出てきてるんですもん、当時のアメリカ大使から国務長官宛ての公電で、出席講師が田中長官と話し合ったことをここに変えてきてるわけですよね。その内容、どんな内容なのってことなんですけれども、このような内容でした。田中幸太郎最高裁長官は、アメリカ大使館の首席講師、レンハートさんという人に、砂川事件の判決がおそらく12月に出るであろうと今は考えている。争点を、これ裁判の争点ですよね、争点を事実問題ではなく、法的問題に限定する決心を固めている。口頭弁論は9月初旬に始まる週の1週につき2回、いずれも午前と午後に改定すれば、およそ3週間で終えることができると信じている。最高裁の合議が判決の実質的な全員一致を生み出し、世論をかき乱しかねない少数意見を避ける仕方で進められるよう願っていると語ったというんですね。これだけ聞いてもちょっとよく分かんないなって、おそらくネットの中継ご覧になっている方いらっしゃると思うんですけども、ざっくり言うと、普通の外交ルートでは知り得ない最高裁の内部情報、しかもかなり精度の高い情報を、最高裁長官自らがペラペラとアメリカ側に横流しをした。自分の立場を最大限に生かして、手心を加えまくって根回しをして、日米安保を成立させるために、都合のいい判決を出すのを急いだっていう話なんですよね。アメリカの政治工作の通り、日本の最高裁はシナリオ通りの判決を出したという中堅8項もびっくりのお話、これ、アメリカの公文書館から出てきてるものですよ。そこに書かれてるんですよ。それをとぼけるってすごくないですか。知らないって、そんな事実はないっていうような雰囲気で先ほどお答えをいただいたと思うんですけれども、そしてですね、その、田中さん、長官のお言葉通りですね、1959年、昭和34年12月16日、最高裁大法廷で裁判官15名の全員一致で、田中長官本人の口から、米軍の駐留は合憲という砂川判決が言い渡されたと。これで米軍の駐留は違憲とされた東京地裁判決、いわゆる伊達判決は破棄されましたというお話です。本当にここまで聞いて、なんか少し前にね、ノーベル、物理学賞ですか、受賞された中村修二教授が、日本の司法は腐ってるとおっしゃってたんですけれども、よく聞きましたよね、そういう言葉を。最高裁長官が自ら動いて、超スピードでアメリカに言われた通りの判決出すなんて、日本の司法はずいぶん前から腐り続けていたんだなという話だと思うんです。砂川判決は司法の独立など、ほとんどが夢の話で、自己保身に必死な者たちによる腐った判決だったと私は言えると思います。岸田外務大臣、この砂川判決、先ほどもお答えいただいたんですよね、先回りをして、もう一度お聞きしたいな、該当する部分だけお聞きしたいと思うんですけど、この砂川判決、懲役上告がアメリカのリクエストだったということをご存知でしたかという話だったんですけれども。
岸田大臣。まず、この砂川判決につきまして、この米国のこの関与につきまして、裏付けるこの文書は確認できていないと考えます。そして併せて、この最高裁とこの在京米国大使館とのやり取りについてご指摘がありました。最高裁とこの在京米国大使館とのやり取りですので、私の立場で申し上げるのは適切かどうか分かりませんが、私の知る限り、平成25年ですが、5月9日の参議院法務委員会において、最高裁内部において、ご指摘のやり取りを裏付けるような資料はない、こうした答弁があったと承知をしております。山本君。この国の真実は、もう海外からの情報公開に頼るしかないというような状況になってしまっているということですよね、本当に。これ、特定秘密も入ってしまえば、余計にそうなっていくというような話だと思うんです。政府・与党が集団的自衛権行使容認の根拠とする最高裁の砂川判決、この判決には、集団的自衛権の容認など、どこにも書いてませんよね。政府・与党の議論はおかしいし、信用できませんし、何を言ってるのかわからないレベルですよ。その砂川判決、砂川判決そのもの、アメリカのリクエスト、要求指示によって懲役上告され、要求通りに作られた全く信用できない代物だということですよね。こんな腐った砂川判決を根拠にして、しかもその判決文には全く書かれていないのに、集団的自衛権の行使が合憲だと言われても、説得力、全くありませんよねという話です。水島麻帆教授も判決が出た翌日の電報、この電報でマッカーサー大使が田中最高裁長官の手腕と政治的資質を称賛していると書いておられますと。政治的資質ですよ。政治的資質ってどういうことなんですかね。魂を打って、そして、いかに役に立っているかということを政治的資質っていうんですかね。国会内外でそのような、魂を売り、そしてスパイ活動、そしてこの砂川判決というものをひっくり返したという勢力が確かにあるという話ですよね。こんな砂川判決、信用できるのかと。アメリカのロックフェラー財団が田中長官と密接な関係を持ち、アメリカに招待し、人的な関係を築いていたそうです。こんな砂川判決、信用できるはずありませんよね。そして政府自ら認めているように、これまで憲法違反であった弾薬の提供、輸送や戦闘作戦行動のために発進準備中の航空機への給油、整備も、武力行使と一体化した後方支援ではないから、憲法違反でないと、今回勝手に憲法解釈を変更したのも、アメリカからのニーズ、リクエストなんですよね。何でもニーズには飛びつくんだなって、国内のこの国に生きる人々のニーズには耳を傾けずに、けど、アメリカ様やアメリカ軍の言うこと、そして多国籍企業の言うことは、いろんな手を使っても推し進めるんだな。じゃあ今回のこの法案、アメリカ側のニーズって何なのって、リバランスでしょって。リバランスって何なんだって、アメリカの肩上がりだよって。スターズ&ストライプス、星条旗新聞。これ、2015年5月13日の分ですよね。なんて書いてあるか。アメリカの防衛予算はすでに日本の自衛策を当てにしている。2016年の最新のアメリカ防衛予算は、日本政府が後押しをする新法案、すなわち同盟国防衛のための新法案を可決するという前提で仮定をしている。見込まれてるんですよ、もう。これが通るから、あと金のことよろしくなって。だから4万人もアメリカは、軍関係者を削減したと。それだけじゃないって。防衛予算、最新の防衛予算はもう削減がもうはっきりしてると。この肩代わり、リバランスするの誰？日本ですよね。それだけじゃない。フォーリンポリシーってもう皆さんご存知ですよね。米国の権威ある外交政策研究機関紙、フォーリンポリシー、7月16日にこのような見出しで書かれていたと。日本の軍事面での役割が拡大することは、ペンタゴンとアメリカの防衛産業にとって良いニュースとなった。どういうことか。金がかからない上に金も儲けられるんだって。誰が儲けるのって。日本政府は多くの最新の装置を買うことができる。それはアメリカの防衛産業にとって良いことである。テキサスに本社を置くロッキード・マーチン社製の F35、バージニア北部に本社を置く BAE システムズ社製の海兵隊用の水陸両用車両、日本政府は購入する予定。日本政府はまたアメリカに本社を置くノースロップグラマン社製のグローバルホークの購入計画を持っている。2隻のイージスレーダーを備えた駆逐艦とミサイル防衛システムの開発を行っている。これらはロッキード社製だっていうふうに、フォーリンポリシーには書かれている。完全に利用されてるじゃないですか。ATM いつやめるんですか。
そして午前の部で私がご紹介しました第3次アーミー定時内レポートに書いてあるとおり、今回の安保法制、戦争法制も原発再稼働も TPP も特定秘密保護法も防衛装備移転三原則もサイバーセキュリティ基本法も ODA 大綱も全部アメリカのリクエストだということ、はっきりしてるじゃないですか。いつ植民地やめるんですか。今でしょって。この戦争法案、アメリカによるアメリカのための戦争法案、軍事関連産業の軍事関連企業による軍事関連企業のための戦争法案、断固反対、廃案以外ありませんよ。再度申し上げて質問を終わります。ありがとうございました。